長。チャチャ来てますよ。あ、社長いた。まだ仕事中かな。早く出てきてよ。おい、社長、チャチャいるんだよ。早くチャチャにおやつタイムしてくれ。もうお腹空きすぎてるの。これはなんだ？おしぼりはいらんわ。なんか忙しそうだし、もう少し待ってみるかな。チャチャはここにいるからね。